皆さんこんにちは。星空写真家タイムラプスクリエイターの成沢博之でございます。どうも、お待たせしました。本日は星空撮影塾 DVD の第3弾でございます。第3弾はですね、老現像のお話ですね。シルキーピクスというですね、老現像ソフトを使って成形写真の老現像をデモンストレーションしている動画になります。市川ソフトラボラトリーという日本のメーカーが開発している老現像ソフトなんですね。だからそのなんか海外で作られたものとは違って、基本的にそのインターフェースが日本語でしっかりと表記されているので、まあ、分かりやすかったりとか、比較名合成の機能があって、しかもそれが老のままで書き出せるとかね。で、何よりそのサブスクリプション契約じゃなくて買い切りっていうのがいいところですね。1回買ったらその後お金が発生しないでずっと使えるっていうのがいいところですよね。まあそんなですね、シルキーピクスを使った老現像をこの DVD の動画ではお見せしています。で、基本的な流れってどの老現像ソフトでやっても、まあ、同じだとは思うんですよ。で、参考までに、ああこういう考え方でこういうふうにやるんだっていうのをこの動画で学び取っていただければと思います。で、それでは早速動画に入ります。どうぞ。それではここでは老現像について、説明したいと思います。今日使う老現像ソフトはシルキーピクスという老現像ソフトになります。で、これはですね、広島の吉和展望台っていうところで撮影した、写真なんですけども、ここに天の川があって、ここに雲海があってですね、この下にはまあ街明かりがあるんで、まあ、こういう風に、光が遮られてるんですけど、ちょっと色も偏っちゃったりとかして残念な感じになったので、これを直していきたいと思います。で、まず、右上のこのヒストグラムを見ると、本紙で書いてあった通りですね、この適正露出で撮ってるんですけど、カラーバランスがもう崩れちゃってますね。これが1個にまとめると、まあ、俗に言う、ニュートラルグレーの色が出ているという感じになります。で、このホワイトバランスをクリックしてですね、このグレーバランスツールっていうのをクリックします。で、私がいつもやってるのは、まあ、これいろいろ調整してもいいんですけど、こうパコッとやるとですね、こうやって色変わってくるんですよ。だいたいその夜空の色やると、こういう風に綺麗な感じになってくれますので、まあ、これで他のところ別にクリックして、好きな色見つけて、ここからちょっと追い込むっていう風にやってみるといいと思います。で、自分はもうこれで OK ですね。で、コントラストをかけたいと思います。まあ、全体的に、もうちょっとね、やっぱ、もやもやしてるというか眠たい感じに仕上がってはいるので、まあこれは、雲海出るぐらいですか、ちょっと湿度も高かったんでしょうね。こう明瞭度、コントラスト、霞の除去をちょっと入れて、はい、いきたいと思います。まあ、こういう感じですね。さっき言い忘れましたけど、このホワイトバランスが今さっきクリックした後でこうばらけてたのが1個にまとまってますよね。まあ、こういうのがまあ基本的には理想になります。で、サイドを上げていきたいんですが、サイドを上げるとこの下のところもサイド上がっちゃうんですね、この夜景のところも。なのでちょっとこれはですねやめて、部分補正ツールというのをですね、使いたいと思います。これブラシツールですね。ブラシっていうのをやると真ん中の円が実際かかるところで、外側の円は真ん中からだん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 効果が薄れてくるよっていう感じですね。で、ここでブラシのサイズを天の川と同じにしておいて、ちょっとぼかしがフェードするかな。で、天の川をこうなぞります。そうするとまあここが今効果がかかってますよというところで、わかりやすく今明るさが100になってます。これを0にして、それからサイドコントラスト上げていきます。
で、これやりすぎ厳禁ですね。やりすぎるとやっぱり像が劣化してしまうので、やりすぎ厳禁なんですけど、これをやるとこの外側とこの今かけたところをコントラストかけたので明るさがちょっと変わってしまいましたね。なのでちょっと明るくして、はい、まあこういう風に自然な感じに仕上がりました。ビフォーアフターですね。これ天の川のところがだいぶこう際立ったかのがわかると思うんですけども。で、次にシャープなんですけど、シャープは基本的にはノイズもシャープなので基本かけません。で、ノイズリダクションですけども、やっぱ星の写真なのでどうしてもこういうザラザラしたノイズが出てきます。なので、これかけすぎると、星がノイズと判断されて消えちゃうので、ある程度までかけることをお勧めします。かけすぎるとこう、ツルツルになるんですけど、仮にもう全体がもうモヤモヤとこうなっちゃうので、これ、残念ですから、ここまでいかないようにですね。結構なんか加減が難しいんですけど、だいたい20とか25ぐらいのレベルでいつもいいかなって思ってるんですけど、はい、こういう感じです。で、だいたいいいかなと思うんですけども、下半分ちょっと明るいので、ここでまた、この段階補正フィルターっていうのをかけてみようと思います。今上半分かかってます。下半分にして、ですね。こう広く撮るとその影響がどんどん薄れていくので、こんな感じでしょうか。今こう、ここがメインでかかってて、上に行くにしたらどんどんその、効果を薄れていくという感じですね。で、下半分に主にかかっています。で、これで明るさを単純に落としてあげようかなと。あと、サイドを下げるって、ね。これ下げすぎると完全に白くなっちゃうので、こんな感じでいいですかね。で、ビフォーがこうだったのが、アフター、ビフォー、アフターっていう感じで、だいぶ変わりました。はい。で、最後にですね、ちょっと緑がかってるのが気になるので、緑を、ファインカラーコントローラーっていうのをクリックしてですね、緑の部分をこう指定してあげて、ここのサイドをちょっと下げていきます。やっぱり、やりすぎると、他のところも一緒に、消えてしまったりとかするので、他の色の影響のない程度にやっていくといいと思います。はい。で、最後にちょっと周辺原稿気になるので、シェーディング補正をちょっとかけます。はい。周辺原稿をまあ補正してくれる。ですね、こんなちょっとかけるぐらいでためにいいですよね。こんな感じでしょうか。はい。で、以上になりました。最後にちょっと明るさをもうちょっと落として整えてあげようかなと思います。で、こんな感じでいいんじゃないかなと思います。最初の写真がこれで、アフターがこれ、最初の写真がこれで、アフターがこれっていう感じで、だいぶ変わりました。まあこういう風にですね、ちょっと残念な写りの写真が、こういう風に画像処理をすることで、復活するということで、こういう風にですね、やってみるといいと思います。それでは、まずはこの写真はこれで完成といたします。はい、いかがでしたでしょうか。老現像ソフトもね、いろいろある中で、まあ、シルキーピクスは日本製だし、値段も安いし、買い切りっていうことで、結構ね、とっつきやすいメーカーですね。で、私は今、LR タイムラプスっていうタイムラプス用のソフトウェアが、Adobe の Lightroom とこう連携して作業できるようになっているので、メインはですね、Adobe の Lightroom とか Photoshop を使っているんですけども、一応シルキーピクスユーザーでもありまして、シルキーピクスがそのノイズ整列っていうノイズリダクションの機能と、あと HDR っていうパラメータがあるんですけども、その2つがね、すごく好きで、未だにその最後の仕上げは、Photoshop から T
キフで書き出してシルキーピクセルに読み込んでノイズリダクションと HDR をかけて、出すっていうような作業をしてたりします。次回はポジトラ撮影塾 DVD 第4弾になりますね。また近々アップします。それではまた次の動画でお会いしましょう。さよなら、バイバイ、したっけねー。